にちは。私はエマです。ナイトメア研究所の所長であり、これからあなたとイリュージョンを探求する仲間です。自動靴紐結び機に靴紐編み機能をつけてみました。リーダー、リーダー、試してみませんか？おはようございます。こんにちは。こんばんは。私はどんなインスピレーションも拒みません。発明は戦闘のためだけではないのです。例えば、この偉大なるマシン。じゃじゃーん！自動靴紐結び機！あなたと離れていた時間を、いろんな単位で示してみましょうか。あなたを心配して、どれだけ精神をすり減らしたか分かってます？そのエネルギーを発明に費やしていれば、もうどこにも行かないで、おとなしくここに座っててくれませんか？触れるだけでいいんですか？それじゃきっと真実に触れることはできませんよ。何か知りたいことがあるんですか？私が知っていることなら何でも教えますよ。雲の動きと月の満ち欠けを参考にして、今日は晴天になると断言します。リーダー、一緒に散歩に行きましょう。私の結論が正しいことを証明するために。私の実験に興味があるんですか？リーダー。今日は出かけるにしては天気が良くないし、ちょうどいいから実験室にいてください。なぜ、しとしとと降る雨はいろんな音を奏でるのか。もしその法則を解析できれば、なるほど。これで、雨の日にだけ素敵な音を奏でられる、新たな楽器が作れますよ。起きてください！起きてください、リーダー！朝は脳の回転が一番早くなるんですよ。そんな時間に寝てるなんてもったいないです。では、考えてみてください。ナイトメア型の目玉焼き機と、10連ゲット確実なクレーンゲーム、どっちの方が研究するに値しますか？いわゆる科学的な食事法とは、昼食に大皿の野菜と茹でた鶏肉を取ること。誰かこの雑草を取り分けてください。だからリーダー、この人参を食べてくれませんか？科学とは、より良い生活を送るために存在します。そして、より良い生活にはアフタヌーンティーが必要です。故に、科学にはアフタヌーンティーが必要です。って、はい。こんなのは休憩したいがためのへりくつです。三段論法になってませんしね。さて、リーダーも不死鳥財団のサービスを楽しみましょう。上質な睡眠は脳をリラックスさせます。すなわち、よく眠れば、明日はもっと頭が良くなりますよ。どうしてまだ寝ないんですか、リーダー。まさか、自動靴紐結び機が故障したとか？あ、じっとしててください。しゃがんで確認しますから。もう、どうして靴紐が絡まったんだろう。真理を求めて、生命を探求しましょう。いつも実験室にこもってばかりではいけませんね。イリュージョンに行って、素材を集めましょう、リーダー。キャロル、もう新しい研究実験は終わっているんでしょうね。もう一度研究費を申請して、ダイアナ。今度は絶対多めにもらってくださいよ。プレゼントの中に研究に使えそうな材料があったら、分けてくださいね。メールが届きました。もしかして、私の研究報告ですか？真実の探求に終わりはありません。レンズとナイトメアの最新情報があったら、必ず私に教えてください。人間とは本当に奇妙な生き物です。なぜ、いつも己の感情を隠しているのでしょうか。イリュージョンは、現実世界の一部。だから、イリュージョンでの感情も、現実世界とリンクしているのかしら。デートなんてくだらないって思いますけど、相手がリーダーでしたら楽しそうです。私が一番幸せなのは、実験や研究をしている時です。その次は、研究が終わった後でも、リーダーがまだそばにいてくださること。変ですね。私はリーダーのことがよくわからない。それなのに、毎日一緒にいたい。
こんなに自分の目や心を惑わす感情は初めてです。これはさらに研究する価値がありますね。私の夢はこの世の全てを見通せるようになることでした。でも今はそんな日が来ないことを願っています。リーダーと共に戦い続けた日々で私は知ってしまったんです。答えより過程を楽しむことがどんなに素晴らしいかということを。これからもリーダーと一緒に未知の世界を探求したい。リーダーがそばにいてくだされば失敗してもそこまで腹が立たなくなりました。だって最初からやり直すたびに二人分の力が手に入れられるんですから。お疲れ様でした。科学最高。真実にしか私は屈しません。邪魔な猿ですね。弱点が見えています。少し休みます。科学は無敵です。今なら死後の世界を探求できます。今日ってリーダーの誕生日なんですか？ああ、忙しすぎて気づきませんでした。お誕生日おめでとうございます。なんだか大雑把に思えるかもしれませんけど、心から祝福していますから、絶対絶対信じてください。